あ、どうしたの匠くん、その花束。あ、夏希ちゃんからでした。いえ、わかった。今や群馬中で知らない走り屋はいないという藤原トークテン括弧次回を括弧閉じのパンダトレーナーを操る匠くんにギャラリーの女の子からプレゼントってわけだ。違うんだ。あ、じゃあさゆきちゃんでしょ。さゆきちゃん妙に匠くんを狙ってたもんね。いえ、これは高橋涼介からもらったんです。ええ、次回イニシャル D スーパースターからの挑戦状、ジョンメッセ。